で今日はですね52Hz のクジラたちという映画を見てきたんで、この作品の感想を僕なりに紹介できればなというふうに思っております。昨日僕は見に行ったんですけれども、豊洲のユナイテッドシネマなんですけれども、公開2日目だったんですが、お客さんが1割ぐらいしか入っていないと。であれと思ってですね、本屋大賞を、受賞した原作ですし、杉咲花と、志尊淳っていう、有名俳優が出演しているんで、満席に近い、動員なのかなというふうに思ってたので、すごくびっくりしました。でもそんな見なくていいような作品じゃないので、そこのところは、お願いしますという感じなんですけれども、今日はですね、映画の動員を微力ながらも、応援できればなというふうに、思っておりますので、ネタバレはしないという感じでして、そんな感じでよろしくお願いいたします。で、結論から言うとですね、これは、いい作品なんです。で、見るべき作品でもあるというふうに思っております。で、そのいい作品と言える、ゆえんたるものがですね、主演の、杉咲花と、志尊淳に尽きるかなというふうに思っております。彼らの存在感とか、演技力の素晴らしさっていうのは、スクリーンの大画面でぜひ味わって、いただきたいなと思ってます。特に杉咲花の魅力は突出しているかなと思います。彼女の表情を、見ているだけで、飽きることはないなと思います。毒親に、虐待されて育ってですね、自殺しそうになった時に友人たちに救われて、元通りに立ち直ってですね、それからもろもろ紆余曲折を経てですね、大分の、海沿いの町へと移住すると、そんな貴子の、壮絶な半生をですね、見事な、演技力と、存在感で演じきっているというわけです。で、杉咲花の立ち振る舞いを見ているとですね、全く嘘っぽさを感じないんですね。俳優だったら当たり前なのかもしれないんですけども、1ミリも突っ込みどころがなく、演じられるのはですね、本当に、杉咲花の、想像力と役者としての力量が、素晴らしいからと、言えると思います。特に、印象的だったのはですね、その美晴や、安吾のおかげでですね、元気を、取り戻してですね、楽しそうにお酒を飲むシーンとかですね、そこが自然な表情で、すごく良かったですね。その前までは本当に死にそうなもう色のない、表情をしていたんですけども、パッと普通の女の子に戻ってですね、飲みを楽しんでる感じがですね、自然なんですね。で死にそうになってる時もすごく、リアリティがあるので、その極限から極限まで振り切れてもですね、どちらも嘘偽りのない貴子、に見えると、そういうところがすごく、杉咲花の、演技の素晴らしさかなと思ってます。で、志尊淳なんですけども、彼が、演じる、安吾っていうのはですね、めちゃくちゃ美形なのにですね、どこかミステリアスなキャラクターなんですね。で、物語の後半になるとその秘密が分かってくるんですけども、天使みたいに神々しいキャラクターなんですよ。で、安吾は計り知れない優しさがあるんですけども、表情が、あんまり変わらなくてですね、何か、心の中で、秘めたものが、ある、そんな難しい役どころをですね、志尊淳は見事に演じているわけです。この2人の演技を見るだけでもこの作品を見る値打ちはあるかなと思ってます。で、脇役なんですけれども、すごく印象的だったのがですね、少年の母親役を、演じている西野七瀬ですね。いわゆる毒親役なんですけども、感情がコントロールできない感じがすごく、良いなと。普段は可愛い、みんなのアイドルみたいなそんなキャラクターなのに、嫌なことを言われるとぶち切れると。
そんな情緒不安定な、毒親のまさしくそれって感じでですね、すごく、説得力がある演技をしていたなと思ってます。そんな感じでですね、作品自体も素晴らしかったんですけども、特に俳優の、演技が光る、映画だと思いますので、ぜひぜひ皆さん映画館に足を運んで、いただければなというふうに思っておりますので、よろしくお願いいたします。はい、以上です。ありがとうございました。